まずは下処理、お湯で湯がいて、はいはいはい、で冷水で締めて、はいはい、あのアクを取ったり、この薄皮剥がしたりします。はいはいはい、これや。うわ、来た。スープ作ってる。ラーメン。トリックみたいな本当に。お、さっとさっと茹でるんだね結構。あまり茹ですぎると旨味が。ああ、出汁が逃げないよね。本当、肉だね。肉質的には何これ、豚肉に近いのか、みたいな感じ。なんかね、魚ではないよね。うん、魚ではない。魚じゃないから、ね、冷静にいいでしょ。全部アク、うん、すごい。うわ、こんなにアクが出るな。アクの色もちょっとね、毒々しいっていうか、なんかこう衛生的に悪そうな。何だこれ、アク。決して飲んではいけないやつ。飲んではいけないやつですね。甲羅も湯通し。フカヒレみたいな感じして、一回あ、取れた取れた、ほら薄皮、うわ、黒薄皮、あ、表面に皮がついてたんですね。うん、そうそうそう、これも取れた取れた。あ、取れた。おお、ペリペリペリ。おお、日焼け、日焼け。夏の思い出が。夏ももう終わりますからね、本当にね。いい季節にいいの取ったね、じゃあ。そうですね。最後の人、夏の思い出。十分ここまでする。あ、いいよいいよ。掃除用で湯がいたやつなんだけど、すでにいい匂いする。いい匂いする。本当だ、だし食欲湧いてくる。これそら、金持ちマダムが争うわけだ。私のスポンよ。あとなんかたまに釣りパリ飲んでるの、天然物は飲んでるのもいるから気をつけて。へえ、そうなんですか。うん、こっち側は食べれる、あのエンペラって。こっち骨は無理ですよ。これはこれは無理だ、うん、だしを。これで下処理は完成で、うん、あとは柔らかくなるまで煮込んでいきますね。圧力なまでいっちゃいます。もう今日はちょっとさっと圧力です。さっとね。で、この切り身、え、もう、あ、え、生いくの。あ、天使かかった。天使、天使、天使フルボッコされてるよ。あ、熊かかった。え、じゃあ切り身。一応刺身でも食べれるとは。刺身、確かに天然物だからな、一応大丈夫かな。マジ、そこはノーサンキューってことで。いただきます。うん、うまっ。結構美味しいですね。そう、臭みもないし。本当に、うん、ほのかに甘みがあって、うん、うん、で、程よく弾力もあって美味しいですね。弾力あるんだ。何独特何だ。すっぽん独特の。何何、すっぽん独特の甘み。おめえらも独特の、本当は使いたくなかったって思うんだ。独特封印してたのに、うん、独特のことしか言わない人だみたいな。ちょっとだけコメント結構チェックしてるからね。チェックしますからね。何言うなら俺もまあまあチェックしてる。めめしいな。心配だけしてあげて。心配足大丈夫とか。タクシー足大丈夫。体の調子はどうって。そ, そういうことだけ言っとけばね。タクシーはやる気がガンガン上がる。ガンガン上がってる。木でも登るぜって言います。戻ってるや、戻ってるや。そういうのやってくれたら何でも食べれるのだから。そうですね。怖いぜ。石とか食べるから。石食べて大丈夫。やばい、最近誰にも心配されてないって。石くん。心配されてない。調子整えるために石食べます。たけし大丈夫って。YouTuber だな。立派な YouTuber。 立派な YouTuber。 尿路結石になりそうな時にあのツイキャスターズになるっていう。これで石が動いてきた。今だ。動画撮れそうだな。たけし心配コーナー。心配コーナー。どんだけ変わってちゃうんだっすか。大丈夫ですから、はい、ね、体は丈夫ですからね、本当に。身も美味しいってことで、じゃあ煮込んでいきますね。はい、はい、こちら薄切りしたやつをこう圧力鍋で今煮込んでます。ちょっとね、なんか天然だからかなのか分からんけども、弾力がすごかったから。弾力すごかったですね。ちょっと普通に煮込んでたら、うん、どんだけかかんないよって思ったから、うん、ちょっと圧力鍋で時短ですね、これは、うん、さっとやって、うん、まあ、その後味付けて、味付け食べよう、うん、すっぽん食って何分で勃起するかってのもやってみよう。下ネタなんで自分勝ちでいいですか。飲む前から勃起してる。なんせ名前が春勃起。春勃起。はい、こちらあのすっぽんの煮込み、さあオープン、さあ圧はかかってるんでしょうか。ます、はい、おお、
美味しそう、いい匂いする。あ、おだし普通にスープ、お、いい、いい匂い出てますやん、出てますね。これスープもがっつりいきますね。デブ、外にマダムいない？並んでマセコラー、マセコラーコラーゲン、コラーゲン、コラーゲン見るのは分かってんだ。なんで取り立て屋さんみたいな。さあ次は味付けタイムですね。はい、先ほどのすっぽんの煮込んだやつに臭み取りでネギと生姜と醤油少し。お、いいですね。絶対これになんかな、デミグラスソースとかぶち込んだら怒られるよ。怒られません。もうめんな、うん、でマヨネーズをつけて食べますとか言ったら世界中からバッシング受けるなんで入れたしってんの。多分国境を越えて叩かれます、ね、中国語とかでも叩かれます、ね、何語かわからないけど怒られてるの。怒られてるコメントでハングル文字とか。それだけやめてください、うん、あ、ちょっと柔らかくなってきてるね、うん、さっきより柔らかくなったんで色がこれすごいもん、出汁が取れてるぞって色としてますね。普通のスープなのに、うん、黄金色っすよ、黄金色。明日がうまいぞこれ。明日がうまいぞ。本当よ。ちょっと一日置く。一日置いちゃう。はい、ということで完成しました。完成しました。はい、こちらスポンジ汁。いい匂い。いい匂いしますね。うわ、電気ついたし。これがタダで手に入ったのかよ。まあ原価考えたらこれ3万1匹分なんで50円で釣れました、これ。原価50円。原価50円でこのクオリティですね。じゃあ早速。早速食べてみましょうか。はい、じゃあハルさんから。ぶっちゃけ、食いたくないんですよ。食いたくない。そうだ。どうしてちゃんにも言ってたわけ。俺はスポン食わんよ絶対。はい。YouTuber だから食べます。YouTuber。YouTuber としての使命感。使命感。まずお出汁からいっとく。いただきます。はい。ああ、もっと煮込んだら絶対美味しい。マゴロクさんが言ってたの分かる。汁に対しては厳しい。汁大きいだから。汁大きい。下ネタ。汁団みたいな。じゃあダメだろこれ。やっぱすっぽんあれですからね。性欲増強にもなれますからねこれはね。本当に。汁大きいが腹大きいになっちゃう。腹大きい。身も。首の部分じゃないかな。あ、一番美味しいところですよこれ。鶏肉でも首の部分は。お。チキンだ。チキン。うん。熱打って。食わされたら絶対鶏肉っていう。これあ、そうなんですか。全然分からん。お、全然臭くない。臭、やっぱ泥抜きしたのもあるんですかね。うん、泥抜きってお前チキン食えやって言われたらどうしますじゃん。マダム呼べやマダムなら分かるって。マダムなら分かるだろ。マダム呼べ、こう違い。はい、じゃあ次マゴロクさん行ってみましょう。うまいね、上品よ。お出汁がお上品って言えばよ、透き通ってる感じですね。じゃあ自分も身いってみようね。おお、すごいすごいすごい。あ、プロッと取れた。あ、すごくなってる。おお、いきますね。いくいくなんかすっぽん食べて下ネタが好きになったみたいですね。おお、すごい、こんな贅沢すぎやん。あ、これうまっ、あ、うまい、うまい。うまいっすよね。骨ごとがっつりったんですけど大丈夫ですか。いや、うん、これポロンけど、ちょっと確かに獣感は鳥より全然強いな。野生味があるって。野生味がある。いや、天然物だし。スギちゃん、ね、スギちゃんってやつ。スギちゃん。ワイルドだろ。ワイルド。野生感溢れてるって感じ、ね、見てる人誰か分かるかな。スギちゃんって言って。そんなに、そんなに遅れてないし。なんかあの人は今みたいな感じ。じゃあ次、じゃあ行ってみましょうか。いただきます。はい、あっさりしてて美味しい。全くもってなんかこってり感はないですね。なんだろうなこれ。食べたことない味ですねこれ。田舎者の女と思ってたらメイクしたらめっちゃ美人じゃんみたいな。洗礼されてる。じゃあちょっと肉の方もいただきます。うん、あ、鶏肉ですね本当に。だよね、近いよね。鶏肉で、あのささみ、ささみみたいな感じですね。なんで作ってる時あんなにブタブタ言ってたのに。豚に近い、豚に近いって。あれはカットですね。まあ豚と鶏のハーフかなこれは。新しい新種。豚と鶏のハーフなんですよ。ただのキメラだ。ただもうちょっとあの脂身があったら結構パサパサ感が強いですね。結構繊維が強いというか弾力があって美味しいですけど。
あ、内臓の方に味があるかなり。あ、そう。うまい。いや、もうこれは多分、あれじゃん、スッポンってあの肉を楽しむ生物じゃなくて内臓を楽しむ生物。内臓の方がうまい。肉はおまけか。スッポン感がある。食ったことないから伝わらない。想像通りのスッポン感があるぞ、この内臓には。やはりそう、うん、遺伝子レベルでも前世の記憶が蘇ってきましたね。若干足の奥ね、甘みもありますね。もう見つけ出した、うん、細胞を。トレジャーハンターズ。味覚のトレジャーハンター。新たけし。新たけし。で、この皮の部分とかも、あ、皮の部分はまあ、軟骨みたいな感じですよ、軟骨。ポリポリしてる。トレの軟骨、煮込めばもっとポリポリするってこと。トレの軟骨をそのままグーってずっと煮込んでるような味ですね。これでたけし、日焼けし放題じゃない。日焼けし放題。肌雑に扱っても、プルーこれコーティングされてますから。バリア、見えないバリア。こいついつもよりたかってねってなるんですよ。オーラをまとったようだね。総合格闘技では怒られますけど。ルルルするルルルするルルルするって。審判、審判する。滑るんだけど。今スッポン食っただけです。何か問題ありますかね。総合デビューできるんで。総合デビューってね。これで多分タックルされても俺多分抜けるわけ。関節もするって。関節もするするするって。誰お前。俺を倒すには立ち技しかないぜ。その手があった。ボコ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 。生命力を食うとはこのことだ。生命力、確かに。命、うまパワーを得られましたね。これを3ラウンドぐらいいけそうですね。総合で、総合で、ね、総合の話だよね。想像、想像だよ、想像。総合格闘技だよ。想像格闘技だから、ね、想像格闘技。想像格闘技3ラウンドですね。何が辛いかって、これ食った後の仕事というね。今日なんかちょっと前かがみで料理してるかもしれない。下半身がおかしい。キッチンから出られないみたいな。なんかお膳こねって3つ持ってるはず。見えない何かが。下の方で浮いてる。クソしもれたと思う。ということで、すっぽん料理ものすごく美味しかったです。美味しかったですね。ごちそうさまです。ごちそうさまです、はい。まあ、100点満点中、これ味はこれ80点くらいありました。おお、高い。今まで食ってきたデリバリー案件的なやつ、デリバリー的なものでは一番トップですね、これ。美味しいです。間違いなくだもん。でも皆さん、あのスッポンが釣れても食べようと思ったらダメです。これはもうね、指とかね、噛まれるからね、うん、結構鋭い、爪も鋭いし、めっちゃ噛む力も強いし、非常に危険ですね。マゴルクさんもね、今腕をやられてますからね、調理中に。熊と戦ってきたのか。すごい危ない生物ですけどね、それを調理して食べるだけの価値はありましたね。本当に美味しかったです。いや、締めの、締めのスッポンジャンケンいきますか。もじゃあ、なんとそれ、締め聞いた。恒例のスッポンジャンケンで、はい、ここ分かる。スッポンジャンケン、いくぜ。わーい。最初はスッポン、じゃんけん、ガン。ガンってなんだ。ガンだ、来週。ご視聴ありがとうございました。今度出るから。大丈夫、止めちゃった。ヘクシー再生押してなかったの。今再生押されたんだが。